第3テーマ、キウの根弱の話だよね。キウの根弱って言ったら、私どうしても思い浮かぶのは水槽ですよ、タンクですよ、はい、これ昔こんな海水魚を買えるようなタンクってどこ行っても売ってなくて、金魚屋のやつのこの巾着型のやつか、はいはい、あとは四角バットといって、バットって言ったんだよね、この四角いやつ、バットって言うんですよ。で四角いやつが大きくて一尺ですからね、30センチぐらいのやつ。それ以上でかいのは今度金属枠というの、これがまた鉄で重くてパテではめてるんで水漏れだらけで、年中水漏れするんで、こういうものがあった時代なんで水槽はとても苦労したんですよ。で、私は覚えてますけど、海水魚を初めて買った時に本を読んだら、今はね、海水魚のクローンメッキで作ったような、ステンレススチールのやつはないんで、熱帯夜のしかないから、買ったらまずペンキ塗りなさいと、錆止めのペンキを塗りましたよ。1週間ぐらい干して緑色にしかも、先生のところのね、水槽ね、枠が水色だった。2色の買って緑色をずっと塗って、でそこまでやってやっと買ったんですけど、パテがやっぱりダメで、5、6年もやってるともうボロボロになって、でこれだけは残しておいてねって言ったんだけど、弟にそれは譲ったんですよ、私の宝物だったら。弟がまた冷たい人間こんなのいらねえやつってどっかへ捨ててしまったんですが、あれ残しときゃなあ、いい資料になったと思うんですけれども、実は水槽はみんな苦労してるんですよ。今ちょっと昔の水槽の写真を見てください。こんなようなものが使われておりました。ゴージャスなまず感じですね。昔の水槽って超ゴージャスだったんですよ。家具ですね。もう本当に家具だった。周りに装飾があってすごいでしょ。これなんかほら、このメタリックな感じという。でこういうような装飾をつけたっていうのは、これがパーラーアクアリウム、パーラー、つまり、客間ですね。お客さんが来たりみんなでワイワイやる。ここに置くんでこういうものをやってます。一方日本も明治時代ですけど、こういう水槽が金魚が多い。すごいでしょ。この枠こんな細いんでよく持ったなっていう感じで、これ大体木ですよ、枠が。それでちゃんとこう足がついていて、和風でいいですね。ちょっと和風でこういうものが使われていて、こういう水槽が明治時代にも中身は金魚になります。ただね、あそこは香川県の玉藻城っていう、徳川家の藩主のお城があって、そのお城の中に、当時住んでいたお住まいがあって、そこにもこういう水槽が見本として置いてありました。江戸時代には使っていた。それ玉藻城ってね、面白くて、周りが、堀があるんですけど、この堀海とつながってるんで、海のお堀なんですよ。タイとか、そうタイとかいろんなものがねガンガンいて、で殿様が非常にその博物学が好きで、そういうものをみんな記述しながら魚類図鑑を作った江戸の殿様がいたところで、それを見たら、これ海水使ったんじゃないかなと思うような木ですからね、丈夫ですから、それと水に濡れれば膨らむから水漏れもない、大変便利な水槽使ってた時代があって、こういう昔の水槽って案外いいなと私今でも思っていて、木枠の水槽ってもしかしたら使われるんじゃないかと思って浅草を歩いていたら、木枠の水槽を作ってる名人のおじさんがまだ一人生き残っていまして、行ったらね、このぐらいのちっちゃな樽型の水槽、こういう水槽なんですけどね、こう樽型になって、ここにガラスがついていて、大きさこのぐらいから、これぜひ俺のも作ってくれって言ったら、そのおじさん作ってくれた。これは実は日本にやってくる王侯貴族や外交員たちのお土産になってる。うちのオーダーは日本政府だよって言って、それを年中作っていろんなご婦人たちにも送ってるんで、これは今でも使われてる。日本式の水槽っていうのは海外で実は使われてるという。これ先ほど佐藤さんの回に出てきましたけど、ちょうど同じような装置が作られてるんですね。これ輸送だ。押すところがゲゲ、さすがにあれはないんですけどね、スプリングは入ってないんだけど、ちゃんと周りがほら金属で
中に水が入ったバットを入れて、そういう感じですでしかも足で踏むこともできたり、そうなんだ。だからこうなんか電車に乗りながら足でできたんじゃないですか。こういうものがちゃんとできていた。なかなか昔はすごい。で水槽が今ずっと苦労したんですけど、最初なんでこういう装飾があるのか、これには実は理由がありまして、もともとは19世紀の中頃にできた水槽っていうのは魚を入れるためじゃなかった。シダを入れるためだった。シダで植物のシダね、蒸気があって湿ったところに育つ、これですよ、はいはい。シダ。あーちょうどイギリスの19世紀半ばのビクトリアン時代、温室なんです。それでこういう小さな入れ物に入れて、ここにシダの綿を入れてガラスで密封していたら、餌もやらないのにもう密封しちゃいますからね、どんどん中の生物が生き延びる。それで試しにちょっと水を張って下の方に魚を入れといたら、こいつら餌もやらないのにどんどん育っていった。不思議な魔法のバットであるということで、このシダの入れ物、ウォーディアンケースなどという名前がついてるんですけれども、よく調べてみたら、実はこの植物が光合成をやって酸素を出し、老廃物を吸収し、でそれを魚とのライフスタイルで復活すると、まさに小さな宇宙ができて、バランス。ここでバランスドアクアリウムなんです。まさにそうおっしゃる通り、私たちの理想ですよね。バランスドアクアリウム、何もやらなくてもできるんだ。でシダのガラスの入れ物の中に魚もいろんなものをセットして、バランスドアクアリウムを作るこういう容器が生み出された。これがだんだん魚が中心になっていって、普通のバットになる。だから出発はバランスドアクアリウムだから、まさにさっきの酸素の話と、はいはい。空気をパカパカ送ったのが、これがとても重要だっていうのが、あれは人工的なんですけど、これ植物にやらない。やっぱりだからスプリングも使わなくてもよかった。植物と一緒にやって封じ込めて売れば、この水槽は完璧だ。だからあらゆる水槽の、飼育の仕方っていうのは、この植物とのセットが重要だ。で中国人はどういうわけだか、それを最初から知っていて、金魚の水草っていうのをセットでずっと。で先ほどの江戸のように金魚の水草っていうのは、理由はよくわかんないんだけど、こういう組み合わせが大変重要。ヨーロッパではシダの流行によってこういう水槽ができてきたんで、周りにほらこんな橋とかね、台とかもう王宮に置いて王宮に置いてあるのが使うんですよ。でこれなんか実はバリの王宮に置いてあったやつ、今でも展示されている、こういうものが作られた。だからこれを見ても、その水槽が昔はかつてはゴージャスでパーラーに置かれていて、しかも超宇宙バランスドアクアリウムを実験していたんだということがとてもよくわかるんですよね。でその延長線がいよいよ水族館ができるようになります。リージェントパーク、ロンドン動物園、あそこの一角に水族館ができるようになるんですけど、あの頃から水槽や海水魚屋が成立をいたします。これがその写真です。下を見てください。これが多分世界で初めての海水魚店であります。海水魚だけではなくて、当時はイソギンチャクが流行ってましたから、イソギンチャクをたくさん近所の海から買って、海水も今と同じで汽車で運んで海水を売っていた店ができたんですね。これがロイドっていう会社で、ロイドという人が一年発起で貧乏な人だったんですけど、ちょうど世の中に水族館ができたので、あれの器具を売ろうというので、この人が店を開いた。でその時に店が開いたんで、一番最初に売り出したのは人工海水と自然海水。自然海水高いんで買えない人は人工海水で自分で塩買って混ぜなさい。それからもう一つは何といっても海藻と無脊椎動物。魚ってあんまり人気なかった。なぜならあんまりワンダーじゃないから、川にいるの。それに引き換え、海藻のゆらゆらしているやつとかエビとかタコとかは大人気で、こういうものをここに。でこの人が新しいタイプの海水用の水槽を考えついたのがこれであります。いろんな人が考えついてるんですけどね、斜め型の水槽ということで、これ一つの箱の水槽なんですけれども、ここに板を
やって、これの水槽の中にこう板をこういうふうにやって、上の方は光が当たるでぴったり作りますから、こっちの方は真っ暗なんです、で水を入れればこっちは真っ暗の水、そしてこっちの方は光が当たるんです、そしてこの斜面のところに岩棚のライブロックですよ、ライブロックを全部置いて、そしてこの前後にチューブを差し込む、中側と外側の水が入れ替わるようにして、でどういうことが起きたかって言ったら、こちらの方で闇の中で休んだ海水がやがて表の方に、表で散々光を浴びて生物のエネルギー源になったような疲れた海水がやがてこっちの暗いところで、ここで休んでまた元に、大変いい方法ですね、つまり間でロパをやって、こっちで休ませる、でこっちへまた出してくるという、この、斜め斜面型というの、これですね、斜め斜面型というのを考えついたわけです。でこれを売り出したんです。で当時大ブームでありました。でもなぜかこれは消えましたね。どういうわけで消えたんだかよくわからないですが、なんか効きそうな感じがします。混ざらなかったんですかね。うまく混ざらなかった可能性があるのと、もう一つは多分光が強すぎたので、外光を光が当たるところに置きましょうって言ったら、あっという間にこっちが多分緑色になっちゃって、魚を見ることもできない。昔の水槽は何が敵かというと、実は太陽光線。昔の水族館見ても夏なんか直射日光が当たるとみんな死んでたんですよ。だから夏は本当に困ったって話、多分夏対策には向かなかったんじゃないかっていう感じです。こういう水槽が実は売り出されて、これがスタート段階でみんな、いろんなやったんですけど、これは19世紀の終わりぐらいまでにはもう市場から消えちゃったんで、この方法は日本には伝わってないんですよ。これやってみたら面白かったんだけど、日本ではなかった。でもこういうものがあって、最初の海水魚の装置を売っていたですね、ロイドの店の、これカタログです。カタログのところにお店の中の図が書いてあるんですね。私たちは東京水族館っていうか初期の、海水魚用品っていうか海外とかね、渡辺マリンとかね、ああいうところの店を思い出すようなものがこうつながっていた。でこういうものを展開した後に1950、戦後ですね、戦後やっと私たちがよく知ってるような上風ろ過装置とか、それからここにエアポンプで空気を出す、これもすごい図ですが、上からの海流で空気を引っ張って中へ引っ張り込むというエアレーションのシステムが、こういうものができ始めて、やっと家庭のプライベートな水族館ができるようになる。それまではパブリックなもんじゃないと無理だったと言われてるんですけど、出てくる。でこれ最後の私の写真見せますけどね。これ江ノ島の、そう中学3年生、江ノ島ができてから1年目か2年目、どうしても見たくて、学校で江ノ島への遠足があったんです。でその中には水族館見学が入ってなかったんです、私いつもそうなんですが、九州の修学旅行の時も大分で大分マルモパレスっていうのができて3日後に高崎山の猿見に行ったんですよ。そしたら降りて高崎山の猿ってずっと先の方なんですよ。ふっと見たら巨大水族館があったんで、猿がみんなが見て帰ってくるのに30分ぐらいのがあったんで、もう有無を言わさずいきなりこっちの方へ入りまして、先生の目を盗んで水族館を見て、みんなが帰ってくる頃に、戻ってきて、ものすごいことがされたっていう記憶があるんですよ。この時も同じで江ノ島水族館を見ました。そしたら見てください、江ノ島水族館の私が初めて見たサザナミヤッコの水槽ですよ。この中にいるんです、サザナミヤッコ、見えますか、それであまりに嬉しいんで、一緒にそこの辺で待っていた人にカメラを渡し、お客さんにすいません私撮ってくださいって言って、こうやって指さしてるところを撮った唯一の江ノ島水族館ができてから1年か2年目ぐらいの時のサザナミヤッコの水槽です。これ見るとただ置いてあるだけなんですよね。なんか家庭の水槽、そう、家庭の水槽とほとんど同じである。こういう水槽が三つ星クロス、そうなんですよ。三菱クロスズメも初めて江ノ島周辺で採集されて、この水族館がフィーチャーしてこんなのがいるんだぜってちょうどやってた頃で、
ステンレス水槽ステンレス水槽、これが羨ましいですよね。ステンレス水槽もない枠が我々塗ってたんです。これが初期の水槽で一番印象に残っているのは水槽でございました。当時何個ぐらい水槽あったんですか、この江ノ島の中に。10個かそんなもんだったと思うんですよ。人当たり見ると向こうまでずっと見てる。でこの水槽に貴重魚がこういうような自家採取したやつが、あと大きな水槽ありましたけど、それは食べ物系のやつがその辺でたくさん取れて、多分漁師から買ってたんだと思うんですね。そういうものはガチャッと入っていました。懐かしいよ。もしも水族館ですよこれ。今は今はああなってしまう。ああなってって言ったらあれだけどね。そうなんだよ。こういう体験を済んで今の水槽を見るとすごいですよね。ニップラという日本は世界に誇る会社があり、ドバイの水族館ですら日本人が水槽を作っている状況になったのも元はこれでございますから、本当に家庭の水族館、うちにもあるわというようなものが水族館に使われている、そういうお話でありました。懐かしいですね。ありがとうございました。